引きがパワフル。おう。ガンガン強いな、これ。そこを普通に流すだけで釣れるな、これ。まあ
も来ない。いや、厳しいな。うわ何かかったのこれ。おお、めっちゃパワー。おい、上がんねえよ。どんだけパワフルなんだよこれ。おお、何かな。いや、すげえ。腕がいった。76エムルだぞこれ。なんつう。寄せらんないや。うわ、すれかな。すまんの。でっけえイワナ入ってんな。エフォンかな。こんなでけえもんいんのかよ。バイバイ。なんかやっぱり。デブデブ。
でかいな。できたね。うわ、来た。すっげえ。やっとかかったね。イワナか。よいしょ。なかなかかからんな。おお。よいしょ。グリグリできた。うわ、でけえ。
きや。すっげえなこれ。よしか。うわでか出るんか。ですか。超鬼口。これおお、でっかいブランが。怖っ。おっとっとっと。綺麗なイワナが。よいしょ。ブルーボックスね。そうでかーん。ほんとイワナよく取れるこれ。
割ってしまった。マジか。終わっちゃった。藤之助出れねえよ。出るのも完全初だな、これ。